重力による位置エネルギーと運動エネルギーの和が一定であるという検証実験です。支点を固定した振り子を作り、最下点を基準として高さ h から静かに離し、最下点の速度を測ります。力学的エネルギー保存が成り立つなら、速度の2乗が高さに比例するはずです。